番組の途中ですが。役の人ってさ、最後に残されたまともな男なんだよね。聞いたら打ち抜くか、チンポ切り落とすしかないの。桃子は私が守る。殺さなきゃなんないんだってば。あんたバカじゃねえ。のぞみさんの子供なの。まったく男って女でやることばっかりだ。女は男の欲望のはけ口じゃねえんだよ。二人ともやっちまおうか。口を下ろして。セックスって気持ちいいよ。八つ渡したらセックスできるんだよ。